青く澄んだ可憐な花びら。ホロノベ町のトナカイ牧場では、およそ1000株のブルーポピーが見ごろを迎えました。ブルーポピーは標高3000メートルから5000メートルのヒマラヤや中国西南部の秘境に自生し、平地での栽培の難しさから幻の花とも呼ばれています。ブルーポピーの花は来月上旬頃まで楽しむことができます。